です。ハイボールうめえ。酒だな。健康診断肝臓 A でした。おお、すげえ、めっちゃついてる。すげえ。日傘も出した。あるよね。塩はかっこいいね。失敗の塩がってまあ微妙に荒さっていう。そう。そんな変わらんやんみたいな。30になった時に俺なんか大人になったっていうかなんか、そうね。は思ったけど、20歳ぐらいの時は何にも考えてなかったもんな。初めて就職してさ、うん会社に初めて出社したのが20歳の誕生日だったんだ。あ、そうなんだ。最初アパレルだった時、普通に初日サンダルで行ったらめっちゃ怒られたからね。いや別にいいでしょみたいな。アパレルって何でもいいんじゃないですかみたいな。いや違うでしょみたいな。あ、そうなんですかみたいな。サンダルはダメなんだ。そうだね。お、いい音。
カーは持ってきてねえな。なんか皿皿持ってきてねえんだよ。そしたらなんか後でいいよ。第二陣の作り第2陣でタイミングで。多分結構油飛ぶからこっちこっちね。これは大丈夫。超うまそうだ、この段階で。いや生でまだ肉は赤みがかってるぐらいがまあ一番ね絵がいい。うまそうこれだけで飯だよ。大丈夫。高原がやばい。普通に綺麗。これいらっしゃい。うまっ。サワラと、こちらカマス、素晴らしい。でこちらがヒラメ水炊き。